こんにちは、タチコライダーです。今日はバイク4台で伊豆スカイラインに走りに来ました。この天気にも恵まれたということで、まずはここでいつものやっていきたいと思います。いきます。それでは久しぶりのツーリングに行きたいと思います。
天城峠まで来て、今皆さん給油中です。私は給油する必要がないので、ちょっとこの間に立ちクロしておこうと思います。兄さん終わりましたね。じゃあ行きます。それではご飯食べて帰り道も安全運転で行きましょう。